甥っ子が生まれた時、いつも冷静でしらっとしてる兄が、私子、見てくれ、人間だ、人間が生まれた。嫁ちゃんが、体内で人間を作った、すごいぞ。ってめちゃめちゃハイテンションだった。とにかく、本当に人間が生まれた、すごい。人間が錬成された、って大騒ぎだった。そりゃあ、人間に決まってるだろうと。いつもホワワンとしてる兄嫁さんが、逆にクールで、当たり前でしょ、と言ってた。今は、甥っ子も2歳を過ぎて、兄は、元の兄に戻ってるけど、産後1週間くらいずっと、人間ができた、すごい、という状態だった。男性にも、産後肺ってあるんだなぁと衝撃だった。